佐賀聖光。皆さんこんにちは、佐賀県知事の山口芳生です。皆さん、大隈重信公が佐賀出身だと知っていた方、手を挙げてください。 97.8%、 ありがとうございます。田中総長のおかげもあって、浸透してきたのかなというふうに思います。さて、今田中総長からお話いただきましたけれども、なんで大隈重信公は佐賀からそんな大きな仕事ができたんだろうか。基本的に国が、国家が果たす役割って外交、国防、通貨なんて言いますけれども、外交、江戸時代で外交ってありましたか？江戸時代で開かれていたのは長崎の出島、あそこには外国の船が、オランダ船が入ってきたわけです。そして、江戸幕府というのはあっても藩が300あって、それぞれの藩ごとにほとんど政治は行われていて、国全体で物事を考えるっていうのは実はあまりなく、究極の地方分権が行われていたという時代だったと思います。あれ、日本は危ないんじゃないかなっていうのを一番肌に感じたのが佐賀藩だったわけです。で、当時の長崎を警護するのは今でいう佐賀と福岡の交代交代、1年おきに佐賀と福岡が長崎を守りに行っていったわけでありまして、当時の福岡藩と佐賀藩の力は、そういうのを取り入れないと日本は危ないねということで、例の幕末の開国か攘夷かとか、このままでいいのか、日本という国一つで国防しなくてはいけないんではないか、結局アヘン戦争が負けたのも別に中国全体で戦ったわけじゃなくて、地域ごと、藩ごとにやったようなもんだから、国全体が固まって、これに対抗しなければいけないってきっと思ったんだと思うんですよ。で、その中で、大隈は自ら講道館という佐賀の塾で勉強したけれども、途中で反抗して、そして、朱子学ではなくて、自ら今度は長崎に行って英語の勉強をプルベッキとしたりとか、遅延館を作ったりと、非常にまさに独立的な考え方で、佐賀から飛び出していったわけであります。考えてみると、薩長土肥ってよく言いますよね。明治維新を成し遂げた薩摩と長州と土佐と肥前、薩摩と長州を、薩長を一緒に同盟を結ばせたのが土佐の坂本龍馬。これはもう有名な話、薩長と土佐で、なんでじゃあ佐賀が、薩長と肥の肥前がここにあったんだろうかって考えると、まさに技術力だけで、技術力なんです。技術力、要は長崎にちょこちょこ出かけていたことで、大砲を作ることができた、鉄製大砲を作るための反射炉というものを佐賀県が、佐賀藩が日本で一番最初にできた、作ることができたという技術力。もう一つは蒸気船を最初に作りました。蒸気機関っていう、エンジンみたいなもの、当時は馬が走ってたり人力車が走ってたりとか飛脚が走ってたり、そういう時代に蒸気の力、スティームエンジンで、船を動かすということに成功したという、まさに技術力を持って、後から薩長土肥の中で佐賀はその列強の中にのし上がっていったという前提をもとに、今日のお話を聞いていただけると分かりやすいかなと思ったりします。さあ、岡蒸気を海に通せということをまず最初に持ってきました。蒸気機関と有明海が生み出した鉄道計画、はい、これが錦絵に描かれた高輪築堤であります。ついに舞妓の英断を持って海面を舞い築し、線路を通過するせしめしものなりということで、蒸気列、汽車が走っているのが分かりますね、真ん中辺に。で、周りは海です。本当はですね、これ最初に、日本で最初に鉄道が通った新橋横浜間です。で、最初はですね、陸に作りたかったんです。ところが陸の方には薩摩藩の反対があって、西郷隆盛が反対したそうです。そんなお金があるんだったら
軍備に金をかけるべきだということで、それでも大隈重信はこれからは京都と江戸を結ぶ鉄道が必要だということで、これを海に通すということを決断して、その頭の中にはあの佐賀にいた時の有明海というもののイメージがあって、そういえば昔鍋島の殿様が蒸気機関で蒸気の力で、精錬所でいろんな実験をしておったなっていうことがあったに相違ないと思っています。まあ、あれが左側がその佐賀にある精錬型というところです。で、右側には三重海軍所といって、蒸気船を使った海軍が佐賀の中にあったということでありまして、まあ、非常に先進的な技術力を持っていたということです。はい、で今年は大隈港の100回ですね。亡くなってから100年経ちました。でびっくりしたことに、皆さん高輪ゲートウェイ駅って知ってますか？あの駅を作ることで山手線と京浜東北線の駅を海側にずらしましたね。新しくこう線路が変わってるんですね。だから僕とか渡辺先生とか井上先生が若い頃に走ってた昔の山手線っていうのは今はもうもっと海側に行ってるわけで、逆に言えばもともとあった山手線の線路のところは今開発をしようとして、再開発をですね。で掘ってみたらちょうどその線路の真下から大隈重信が作ったこの築堤、日本で最初の鉄道が出てきたっていうのが今年の話です。すごいなって思って、僕は今年の3月22日、今日東京来てますけど、もうコロナで前回来たのがその3月22日でした。文部大臣の萩生田大臣にこれ残しましょうって話をしたら、大臣も我が家を得たりでこんな素晴らしいものが残っていたなんてということで、この全部ではないんですけれども、これ特にあそこですね、第五橋梁のあの部分、あれは残るような今話になっています。我々の大隈号が作ったこの築堤が非常に残ることになって、まあ、本当にありがたいなというふうに思いますし、今佐賀県の方からも、職員を文科省の方に出していて、これちょっとあまりにも長いので、一部佐賀の方に持ってこようかなというふうに考えていて、まあ、それは我々の早稲田佐賀だったりとか大隈重信記念館だったり、まあ、いろんなところに置いてみたらどうかなというふうに今計画しています。はい、さて、この新しい鉄道ができたのは明治5年です。すごいですね。明治維新が成し遂げてからもう明治5年にはこの鉄道が開通することになったんです。仕事早いですね。でこの時にじゃあどんな人たちがその開通した時の列車に乗っていたかっていうのがこれなんです。まず上の方を見ますと外国のイタリア全権公使とかアメリカ、オーストリア、スペイン、フランスという皆さんが乗っています。その他乗ってた方、外務大臣、副島民夫、参議の参議というのは国会議員ですね、当時のですね。当時国会までなかったので、大隈重信、そして板垣退助、後藤象二郎、大北加藤、そして京務卿の佐賀実成というこの12人なんですけれども、なんと薩摩藩は西郷隆盛一人だけだった。佐賀藩は副島と大隈と大北加藤、この3人が乗っていたということになります。そして、土佐は2人、板垣と後藤が乗っていたということであります。ちなみにこの後ろの車両には江藤新平が乗っていたり、その薩長都比の中でも急にこの佐賀藩というものが明治になって、技術力というところもと、それからこの国の新たな制度を作っていったという意味で、非常に台頭してきたことがよくわかります。はい、これをこうちょっとこうなんとなくこう流れにしてみますと、一番左にありますのが先ほど言った直政公といって、佐賀藩ではとても有名で、佐賀城の前に行くと大きな銅像が立っています。で、いわゆる大隈重信の師匠みたいな藩主ですね、当時の、
佐賀の藩主さんですけれども、まあ、この人たちが非常に人づくりに力を入れてきたということで、大隈はじめ大北方と江藤新兵衛、佐賀の七賢人と言われてますけれども、この人たちが、まあ、いわゆる弟子として、育っていったということなんです。でちなみに佐賀藩のこの江藤新兵衛というのは、日本の司法制度を作りました。昔江戸時代の司法制度って大体宮坂田の大岡越前とかちょっとわからんか昔の裁判というのはお上が決めたってことをやってたんですね。お上が。ところが、もっと裁判というのは民のためにあるべきだっていうことで、新しい司法制度を作ったのが江藤新兵衛なんです。で、大北方はその江藤新兵衛と一緒に首都を、それまで首都は京都だったんですけれども、江戸に移したらどうかっていう建国策を出したりとかですね、そして教育制度、江戸時代までは全員が学校に行っていたわけではないんだけれども、明治時代になったらみんなが、国民全員が勉強をちゃんと字を書けるようにしようということで、学生発布ということに力を入れたのも佐賀の人だったわけです。まあ、そういったことで、こうなんやかんやで明治3年4年5年といって、大隈が日本初の鉄道ということになって、非常に佐賀県は本当にこの明治の最初の時代はもう佐賀がだいぶこの国を制度を作って仕切ってたところがあったんだけれども、まあ短かったですね。佐賀の時代はもう明治7年に佐賀戦争って書いてあります。いわゆるあれですね、静観論っていうので、いろんな人たちの考え方、静観論習いましたね皆さんね。ですちなみにこの佐賀戦争の後に西南戦争があって、鹿児島の方になっていくわけですけれども、この時に佐賀は国にとって危険な集団だということで、当時の明治政府とぶつかることになります。ここは私の想像ですけど、薩長のみんなはすごい血を流してる、戊辰戦争で。なのに佐賀はなんとなく技術力とか制度を作ったり、いや小賢しかったのかもしれないなって、薩長からしてみると。なのになんか佐賀は偉そうにこう上の方ばっか締めてっていう気持ちあったのかもしれない。でちなみにこの時に江藤新兵衛とか北海道開拓の父と言われている島吉武と、これも佐賀人です。北海道は当時500人ぐらいしか住んでなかったんだけども、北海道をロシアから守る仕事は薩長時の中で佐賀藩の役割だったので、北海道神宮とか行くと佐賀ありがとうって言われたりします。札幌で、その島吉武っていう人はこの札幌、ほとんど人の住んでない大地を指して、ここを世界一の町にするって言って都市計画をした人なんですけれども、まあその島吉武も江藤新兵も首を切られてしまいます、佐賀戦争で。で我らの大隈重信はその時その静観論の中で、その二人とは逆のサイドに立ったわけで、ちょうど佐賀県人が分断されてしまった静観論の時にですね、ということがあって、まあどんな気持ちだったのかなって、まあ、今ではもう推測しかできないんだけれども、佐賀の仲間たちがだいぶここで粛清をされてしまったという時代、歴史があって、さらにですよ、明治7年から2年だったら佐賀県はお取り潰しにあります。こんなにこの国を作ってきて薩長時と言われた佐賀が、お前らもう お取り潰しだということで、福岡県の南部にとかいろんなところに併合されて、最後は長崎県に併合されて、長崎県の佐賀っていう町っていうところになってしまって、いや私はなんでこんなに歴史が、佐賀の歴史があるのに、佐賀というのはどっちかというと後回しみたいなね、いろんな国としての対応っていうのは後なんだろうってずっと思ってたんだけれども、やっぱり新しい県になってるんですね。この明治16年に佐賀県が独立したときに、宮崎県という県が独立して、富山県という県が石川県から独立しているっていうところで、まあ、新しい県になってしまったので、まあ、なんて言うんでしょうか、後回しっていうふうな形になってしまったということなので、
まあ、その後大隈重信復興が早稲田を作ったり日本女子大を作ったりこういうふうなことで活躍するんだけれども佐賀としてみると非常に厳しい状況になったということです。ですのでなんとなく僕は佐賀県知事として鹿児島とかそれから山口県っていうのは明治維新をまだこうずっとこう誇りにしていけたんだけど佐賀はなんか複雑な誇っていいのか途中でこうやってお取り潰しになったりしてるんですごい辛い思いをしてる地域なのでそこでこうなんだろうこうプライドとか誇りっていうのが一回途絶えてる可能性があるのかななんて思って、5年前あちゃん、うん数年前に明治維新4年前ですね2017年に明治維新150年の年に維新博っていう博覧会をやって、そういったものを検証して、当時のこういう江藤新平とか沖田加藤とか大隈重信の検証をしました。まあ、大変喜んでいただきました。もうこの江藤新平さんとかもう本当にかわいそうで自分でモンタージュ写真っていう制度を導入したのに最初に尋ね人にそのモンタージュ写真っていうやつを使われてそれで見つかってクビになった、まあ、本当に厳しいこういう年月でした、はい、ということで、今年1月10日命日ですが大隈重信は100回忌を迎えたということになります、改めて佐賀県は大隈港で皆さんに問いかけたいと思っています。この方すごい方です、まあ、先ほど鉄道の話もしましたけれども円という通貨を自ら制定されました。それからそれこそ統計って今でこそ大事なことですけれども統計って大事だよねということで初代の統計の委員長になったり統計制度を確立した方でもあります。そしてご案内の通り総理は2回佐賀県ではこの方だけです。2度総理をされています。そして、早稲田大学を作られて、さらに女子教育当時全くそういう雰囲気がなかったのに女子教育が大事だということで、本庄を作られたということ、まあ、こんなことも本当に素晴らしいなということで、今年は大隈重信100年アカデミアというものを開校して、やっていきたいということで先ほど冒頭ちょっと映ってましたけれども、みんなで、この将来に向けて大隈重信の偉業を称えようということをやっていて、まあ、私が学長になって、まあ、いろんな伊藤潤さんとか、まあ、いろんな皆さん方がそれを支援して、やっていく年にしていこうということなんです。まあコロナでねコロナがなければいろんな企画がもっともっといろんなことができたんですけれどもなんとなくでもこうやって大隈の100回忌がコロナで迎えてるっていうのは何か大隈が何かを訴えているような気もしてならないわけでありまして負けてはならないので、前を向いてやっていきたいな。ああやっていろんなマルチタレントでは私は思っています。大隈港はいろんなことをその先今でいうコロナの先はどんな世界が待ってるんだろうかということを当時全く何もないような世界からだってみんな馬車とか飛脚とか人力車が走ってた時に鉄道蒸気の鉄道を引くような人ですから全く別のこと女子教育だって今当たり前だけれども当時はもうそんなこと考えもしなかった時に女子教育をやっていくべきだって考えたりとかそういう今であれば何なんだろうか宇宙なのか何なのか新しいフロンティア何なんだろうかっていうことを考えられた人だなっていうふうに思っていて、こういう人が佐賀で生まれ育ったっていうことを大変我々は誇りに思っています。はい、で早稲田と佐賀県2006年の12月、はい、どうぞ。15年前ですね。で、これが先ほど言った維新派。大隈重信が描いた展示館
総長と対談をして、で、まあ、広告研のみんなも政治様を巡礼したりとか、応援部のとか、あとチアのみんなも、笠井先生のおかげもあって、今毎年巡礼のために来て、紺碧の空の奉納を、都の西北の奉納をしていただいたりもしています。これがその写真です。もう私の夢は、早稲田の関係者は一度は大久保茂の記念館、坂の町を回ってほしいな。なんかこう、早稲田は情熱が坂の町には溢れてるような気がしますので、なんか頑張ろうと思った時とか辛い時とか、ぜひ坂の土地を訪れてほしいなと思います。今年は威風堂々という小説も連載することができましたし、まあ、大隈重信がやったことに関してまだまだ取り扱い、それこそお札にもなってないし、大河ドラマにもなってない、なんか不思議な感じがします。それは佐賀県も今までもっともっと活動が足りなかったかもしれない。でもこれから早稲田と一緒になって、やはり僕らの原点である大隈重信というところにしっかりとフォーカスをしていきたいというふうに思っています。これが大隈重信の生家ですね。これごっつん柱って左側にありますけれども、まあすごいですよね。昔の大隈重信がこう眠く勉強しながら眠くなると、こうごつんごつんと額をつけてる柱がまだ残っています。こう、ね、ガンガンと頭、ね、眠らないようにしてるね。これ2階にありますけれども、ぜひ見に来ていただきたいと思います。記念館はこちらです。はい、それで、で早稲田さんはですね、早稲田佐賀という中高の中学高校を開校していただいて、7番目ですね、付属継続校ということで、作っていただいております。早稲田の計画の精神を理想とする教育活動、これ、佐賀県の唐津という町でイカが有名ですね。大変透明のイカが池作りされて、その唐津に作られています。で、今年からは早稲田のラグビー部元主将の山下さんが監督になって、ラグビー部を今年作ることになりました。佐賀というと五郎丸の卒業した佐賀工業が有名なんですけれども、佐賀工業ばっかりが強いので、早稲田佐賀のラグビー部が今年誕生しましたから、これからいいライバルとしていずれは花園に出てくるかなというところで、これから楽しみにしています。ちなみに早稲田佐賀の野球部は1回だけこの10年間の間に甲子園に出ることができました。なんか佐賀の緑の森球場で紺碧の空が歌われた時に、もうなんかもうみんなゾゾっていう雰囲気で、なんか早稲田の心意気を感じました。はい、でちなみに今回早稲田大学自体のラグビー部のキャプテンにも、今度佐賀工業の太田尾選手という太田尾君が監督になって、これ佐賀県庁に来ていただいた時です。こうやってなんとなくこう早稲田が佐賀と縁づいてくれるっていうのは僕らとても嬉しく思ってますし、ぜひまた大学日本一を奪回してほしいなというふうに思っています。はい、さて大隈の功績と志を育んだ佐賀ということで、これはですね、これ何か分かりますか。こういろいろ書いてありますけれども、今年の県人職員のこれ名簿なんですね。はい、佐賀県の職員力も今年は完全に大隈重信カラーで、全部こう作られています。はい、さて先ほどちょっと話も出てましたけれども、大隈は3回だけ佐賀に帰省しています。最初に総理になる時と2回目に総理になる時と、で最後は亡くなる直前です。こういうふうな感じで、3回何か節目になると佐賀に戻ってきて、佐賀の人たちといろんな対話をして、なんか元気をもらって東京に帰ってきたんですかね。まあ、そんなような時代です。それとまあ、ここはよくまだ発掘してないんですけれども、大隈重信は佐賀で結婚してました。で東京に出てくるときに離婚をして、今度は別の方と結婚をされています。まあ、この辺りはですね、
まだまだ紐解くところがあると思うんですけども、当時のいろんな環境もあったと思います。そういったところも紐解いていくと大河ドラマに近づいていくのかなと思ったりしておりますけれども、まあ、これからの研究を持ちたいというふうに思っています。で最後の企業で佐賀藩葉隠れについて言及をしています。これは後で出てくると思います。はい、そうですね、この葉隠れというのは400年ぐらい前に佐賀の武士の教えをですね、ずっと伝え聞いている山本城長さんというのが作られたやつがずっと残ってるんですけれども、佐賀の心構え、佐賀武士の心構え、よく死ぬこととぶつけたりっていうのが有名ですけれども、まあ、そればっかりではなくて、いろんなサラリーマンのこうなんかいろんな武士のたしなみみたいなことがいっぱい書かれている本です。その中に王子妃を起こし人のためにやるべきことっていうことが書かれていて、まあ、こういった葉隠れの気持ちっていうのは大隈に残っていたのかなというふうに思います。実は大隈は佐賀の行動官の中で、まあ、いろんな牢籍を働いて飛び出してしまうんですけれども、それは佐賀のずっと伝統的な教えというものに歯向かって新しいものを取り入れるべきだっていうことであったんだけれども、心の中にやはり晩年になって葉隠れというもの、こういう教えっていうのはいいことが書いてあったんだなということに言及するようになっていきます。これもまさにそうで、人間が生きるのは社会の利益のために存在するということだっていう葉隠れの気持ち、これがまさに大隈の生涯だったということでありまして、こういうのは実は葉隠れから導かれたのかなというふうに思っています。はい、八太郎と昔は呼ばれておりましたけれども、この上、まあ、大隈さんは酒盛りが好きだったみたいですね。東京の方に来て別荘は大磯の方にあった、まだ今でもありますけれども、この早稲田の邸宅にしてもいろんなお客さんが来て、対話を楽しんだみたいです。それはお母さんから受けたの感化、母は人を愛し客を好まれたから友人が訪ねてくるのを非常に喜んで手料理をこしらえてくれられたなんて会話が残っておりますし、まあそういう、こう人とこうずっといろんな、まあ何なんでしょうね、あと大隈って書き物が残ってないんですよね。これはもういろんな理由があるみたいですけれども、実はもっと副島君というとってもすごく達筆な人がいて比べられたくなかったかなとかいろんな理由があるらしいんですけれども、肉声テープは残ってるんですけど、あんまりこう書が残ってないので、も大隈さん面白いですね、どういう人生だったんでしょうね。で、まあ、これ一番下は私が言ってる、さっき言った話ですけれども、大隈公に崇高なる志し、さらにその言葉にあり、ここに骨して早稲田を語ることなかれって、ちょっと強く言ってしまったんですけれども、ぜひ早稲田に関係ある人は佐賀に来ていただくと本当に何かこう心動かされるものがあるので、ぜひ、今日お聞きになっている皆さん方も、ぜひ佐賀に一度お越しいただいたらいいなと思います。はい、それからですね、先ほど総長も式典で言ってましたけれども、実は奥間花好きだったんですね、蘭とかですね、菊とかで、最後慶応を作った福沢諭吉の亡くなった時には花一輪持っていって、福沢さんは全部いろんなお届け物は拒絶したけど、大隈が持っていったその花一輪だけは受けたっていう話を披露してされてましたけれども、まさにお花が大好きで、自分は芸者遊びはしない、その代わり花を大事にしてるんだっていう記録も残っています。そして東西の文明が調和派を分かるところに進歩の巧妙があるとか、まあ、いろいろな話、いろんな趣味を持っていろんな人が集まってくるというところでありました。はい、さて今度あと何分ぐらいですか、いい感じ、まあ、いや東京を作った佐賀の偉人たちということで、はい、これ皆さんわかりますね、お台場ですね、フジテレビがあります。はい、お台場っていうのは何の台だかお分かりですか。はい、じゃあいきましょう。先ほど私説明しました佐賀の技術力は蒸気機関と、もう一つは大砲を作る反射炉を最初に作られた。これ残念なことに佐賀に反射炉残ってないんですね、どっかに埋もれてて、
なのに鹿児島だったり静岡の韮山だったりとか岩手だったりいろんなところには反射炉が残っているのにもう残念に頼みません。佐賀藩が教えた技術なんですけれども鹿児島の部分もですね、なんだけども佐賀にはなかなかそれが残ってない、まあ、そういったところが、まあ、逆に言えば佐賀の弱点なのかもしれないな。なかなかせっかくこしらえたものをすぐ壊してしまうっていう癖があるのか。なので、今大事にしようねっていう運動はしてますけれども、ある分現実的だったのかもしれません。もうすぐ次のことを取り組んでいたりとかしておりました。なので、当時大砲を作る技術は佐賀藩にしかなかったので、幕末最後もう江戸幕府がなくなるような時になって、江戸が攻められたらまずいということで佐賀藩に発注があって佐賀藩が作って大砲を備え付けたのがお台場になるわけでありまして、まあ、今日はこれから港区長さんと意見交換をするんですけども、まあ、そういった意味からするとさっきの高輪もそうですしお台場もそうですし港区さんと大変佐賀県はご縁があるのかなと思ったりしています。はい、この東京駅を設計したのも佐賀県の人でありまして、辰野金吾さんです。日銀の本店だとか国技館がいろんなところをこう西洋建築の一大建築者でありましてこの方が作られています。で最近になって面白いことが分かったのはこの、丸の内側の八角形のビル皆さん入れたことありますよね。東京駅あれ上見上げてください。猫とか何とか羊とか蛇とか虎とかの12子のうちの8個があります。12のうち8個しかないんです。で4つはどこにあるのかなってずっと考えられていたんですがありました。佐賀県にありました武雄温泉の楼門に残るの4つがあることが分かったんです。洒落てますよね当時ね。謎かけみたいに東京駅作った時に8個12子のうち作って残りの4つは自分の田舎の坂に置いてあったなんて、それが最近分かったということですので、もうぜひ佐賀県に来たらこれも見に東京駅とこっちと両方で十二支になりますからこんなのも見てもらったらいいかなと思います。はい、まあ、さらに先ほど申し上げたように江戸から東京へ改称を提言したのは江藤新平です。さらに渋谷の開発に尽力したのは鍋島アナウンスということでありまして、松濤っていうところがありますね。今高級住宅地あれほとんど佐賀が持ってたんですよね。なんだけども、もう今でやると考えられないんだけど地元の東京都と今で言う東京都とかにタダであげちゃいまして今公園とかになってますけれども、なので、佐賀県の高校を出て、東京に来た人たちは松濤学者っていう松濤にあったんです。佐賀県の学生の寮が今で言うととんでもなくいいところにあるんだけれども、結局今はそれを売って今小金井にありまして、うちの息子もそこにいるんですけれども、まあ、そういうことで、実は松濤という、まあ、当時は何もないところでした。渋谷の、本当に沼というか谷というか、まあ、そんなところだったんですけど、まあ、そこを佐賀が開発をしていったということです。はい、まあ、ということで、いろいろこういった意味で、東京を作っていった佐賀の偉人たちということでありまして、非常にご縁があるところです。まあ、沖田加藤は東京の知事もやられたりとかしております。はい、で医療の話ちょっとしてみたいと思います。今コロナでありますけど、実はその幕末の頃、鍋島直正というさっき言いました名君は当時天然痘っていうのが流行ったんです。今はコロナですけど、当時天然痘があって多くの人が亡くなった時にオランダからワクチンを取り寄せるように命じたわけです。でも当時このなんかワクチンを打つなんてしたことない、みんなで誰も打ってくれないわけですよ。その牛痘って言ってなんか牛の中どっかからやったやつを体に入れるなんて恐ろしくて、で誰もやってくれないので、鍋島直正はどうしたかっていうと自分の息子に打ちました。みんな信用してくれって、で息子嫌がったけれども、後のだから自分の11代の藩主ですけれども、ということでみんなが俺天然痘にかからんねっていうことで普及していきました。で佐賀で普及したもんだからそれを今度は
伊藤原木とかそういったものが今度江戸の方に上野の御霊ヶ池地頭所っていうところで東京の方でも佐賀の東京は密接だから東京の方でそのワクチン接種を していきました。それがいずれ東京大学の医学部になります。ということでこの医学の中でも佐賀は非常に先行をした藩、そして日本赤十字社を創設した佐野常民という人物もこれも七賢人の一人なんですけど、いやこんだけ話してると知らないよって感じでしょ。佐賀がこんなしてたって、だからどこに消えてしまったんだろうなっていつも思うわけです。だから医学部なんかも佐賀大学に医学部ができるなんてもう一番遅くになってからできるわけです。なんでかな、なんで熊本とか長崎の方が先なのかなって僕はずっと不思議でしょうがなかったわけですけれども、まあ、先ほど言った佐賀藩断絶、佐賀県断絶お取り潰しの時に、佐賀後町になってしまってそういうのが影響してるのかななんて思ったりもしておりますが、ぜひ、こういったところを我々も学びたいなと思っています。はい、ということで、佐賀県のコロナ対策ももう先に先にということで、PCR を打ちまくって、で佐賀県の特徴はですね、コロナになると間違いなく病院かホテルに入っていただいています。自宅療養は今まで一人もいません。もう東京や大阪や福岡は何千人もの人が自宅で療養していますけど、佐賀県には一人もいません。どんな若かろうが、どんな無症状だろうか、必ず皆さんホテルに入っていただいて、一つ一つの経路を追っていって、そこで終わらせるように PCR 検査をしてそこで閉じるようにしています。ですから今佐賀県では何の制限もかけておりません。何人以内で酒飲んじゃいけないなんて、 いつ飲んだっていいし、何のあれもありません。どこの人と飲んでもいいしっていう、ね、天国のような。だからやっぱりこういうのってメリハリで、その代わり佐賀は閉めるときは閉める、もう今ダメだってもう動かないでくれで県民と対話をして我慢しようねって言って、やります。その代わり数字はスーッと下がっていきます。で下がったら OK、 またみんないいぞ。それをやらないと出口が見えないと、もう やってらんないんだよみんな、県民はですね。なので、そこの部分をしっかり、その代わりどんなにやんちゃな人たちもホテルに入っていただきます。もう あんたそこにおったらねって、またどこに移るか分からんからっつって入っていただくということのメリハリをしっかりやっていくことだと思いますし、全部オープンで、今まで87回の本部会議も全部公開して、右下にありますけど、こんな感じで、全て赤裸々にしてやっています。一つ一つの事象についても全部頭に入っています。はい、ということで、そのためにはホテルと病院をしっかり確保しなければいけないので、これ下のグラフが大体今まで佐賀県で起きた、症状っていうか陽性者の数なんですけど、その上回るぐらいに常に病床を確保して、何がコロナで怖いかっていうと、困った時に救急車で行くところがないこと、それから通常診療が受けられないことなんです。なので佐賀県はしっかりと それが確保できている、一貫してですね、というところが非常に我々としてはうまくいっているところでありますし、最初もうコロナが起きた時から医師会とか医療機関の皆さん方とはよく相談をしています。で一緒に連携を組んだプロジェクト M っていうのをやっていて、だから僕が会見とか僕が喋るときに医師会とかいません。もう常に話しながらやってるから、逆に責任は全部知事が負うというのがいいと思います。なんとなくこうよく医師会がなんか例えばトップと医師会長とかよく横で会見とかしてる絵が出ますけれども、私には考えられない。最後の責任は結局いろんなことが起きてるゆえに最後の責任はトップが負うしかないと思うんですね。ですから私は何かをこう医師会に聞くとか医師会に尋ねるってやるなんて言ったことがありません。もちろん意見交換しながらも決断して自分やるのは全部自分だからです。だって医師会とかそういう医療機関っていうのはもう本当に抑えたい、だけどいろんな経済界で動かしたい人たちもいる、そこの調整を図るのはもう政治にしかできないので、そこを片方がどっちか突っ走ってる場合ではないということで、いつも言ってるのはチーム差が大差があってみんなで心を一つに戦おうということだけを強く押し出していく。そうすると今のところですね、
全部こうしっかり対策で引いてきます。で今一番右側にあるようにまた引いてるので今はオールフリーっていうか、まあ、オールフリーっていうかちゃんとマスクとかしますけど普通に制限はかけてない状況になっているということです。はい、でちなみにあのワクチンについてもですね、まあ、高齢者の2回目もですね断トツ佐賀県が今一番先にワクチンは接種は進んでいます。まあ、これも別にあの普通に着々ともう早いうちから準備をしてやっていくっていう、もう佐賀県らしい堅実にチーム佐賀、大阪でみんなでやっていくということでありまして、ちなみに高齢者だけじゃなくて、全体の2回目も7月6日には全国1位ということで、別にこれ僕ら1位を目指しているわけではないんだけれども、しっかりしっかりとみんなで準備をしてやっていくと、こうやって成果が出てくるということです。はい、でちなみに今、県庁の1階にもワクチン接種会場を置いてるんですけども、こうやってずっとやってるんだけども、我々にとってのポイントは、最初の時から高齢者だけじゃないんです。高齢者はもうだいぶ順調に進んでるから、どうせ高齢者はもうあんまりうちに来ないだろうというふうに読んでいたから、もう最初のところから介護従事者、それから保育士、それから学校の先生、おいでって、しかも県外の方も OK、佐賀県で働いてれば、っていう感じでずっと進んでおります。はい、それからあの佐賀県には7つこうやって島があるんですけれども、この島の人たちはお互いきついんです、島っていうのは。どっから移ったら申し訳ないなって、あの300人とかの島とかですから。なのであの佐賀県は一番最初にこの島を移すことにしました。なので、高齢者だけじゃなくて島16歳以上もう全部打ち終わってます。2回とも全部のこの7つの島の人たちはそれで打ち終わって3週間かかっています。なので本当にあのみんなあの島の人たちは今楽に生活ができているということです。まあ、そうやってこんなこともしながら佐賀県はコロナ対策をやっているということなんですけれども、まあ、まああんまり僕は言うのもなんだけど東京とか大阪とかそうやって問題が起きている方がよく、まあ、報道にはされたりするところが何とも言えないんだけども、でも私は佐賀県民のために一生懸命やるのが仕事だからこうやって佐賀県のために頑張ってやっています。まあ、知事会とかではですねアドバイスとかいろいろすることもあるんですけれども、まあ、なかなかね、まあ、もちろん渋滞が大きいから簡単にはいかないってこともあると思います。こっち行ったりこっち行ったりして大変だろうと思いますけれども、まあなんとかねエールを送って、東京の方も一旦なくなるところまでなんとかできないもんかなといつも思っています。また東京と大阪が増えるとまた福岡来て佐賀に来るっていう大体今まで同じことの繰り返しなので、なんとなくこんなことをずっと繰り返していいのかなと思っています。はい、まあ、コロナ支援策はいろいろあるんですけれども、こうやって、協力金とか大きいもあります。はいはい、まあ、いろいろこうあります。これ最近のやつなんですけれども、まあ、特に佐賀県として特徴的なのは何でしょう。例えばあの結婚式ができなかったカップルに支援金を出したりとか、それからあのハリキューですね、あのマッサージ師っていうか、あの特にあの視覚障害の方とかおられるので、そういう方々がなかなかこう、人と接触を避けるということで、苦しいということで支援金を出したりとか、それからあのライブズビヨンドっていって文化団体がなかなか講演会ができないというところで、そこに対してこう舞台をこうリモートでやるときにお金を出したりとか、まあ、佐賀県なりのやり方で、それからあの最近出したやつだとあの介護従事者、それから保育園の先生、それから放課後児童クラブまで、支援を1人6万円ずつ出したりとか、あのできるだけ、まあ、お金だけじゃないんだけれども感謝の気持ちをエール支援金ということで出しているということです。やっぱりあの人と人っていうのはこのエールを送るっていうことが大事で、批判から何も生まれないので、まあ、もちろん問題点は指摘していいんだけれども、基本的には佐賀県はエールエールということ。だから事業者に対する支援金とかもエール支援金っていう名前にしたり、あのそうやってお金を使ってやる運動も佐賀支え合い運動というふうな名前にしています。なんとなくあの GoTo とか言うとなんとなくこうぐさっとくるので、それを支え合いということでみんなでお互いを助け合いましょうよというようなキャンペーンにしてはい、佐賀県の話をいくらかします。はい、じゃあ、これはですね、佐賀最高というのは、佐賀最高っていうことで、
佐賀県の人たちがなんとなく自分の町に誇りが持てないとかいろんな理由でってあったから、どうやって佐賀県素晴らしいよって県民に伝えようかなと思った時に、佐賀最高っていう言葉で、みんなにシール配ったりしながら励ましていて、やっぱり佐賀県に住んでる特に中学生高校生、やっぱどうしてもやっぱ都会への憧れっていうのがあって、まあ、それはみんなもそうかもしれないけれども、ただやはりだんだん気づくのはやっぱりその地域 の, その自然豊かだったりとか文化歴史があったりとか、そういう人間らしい暮らしっていうのは素晴らしいっていうことに、なかなかずっと佐賀に住んでる方っていうのは気づいていただけない方とかもおられるので、本当にそういったところをどう伝えようかなって思ったりしています。例えば今佐賀県というのは新幹線問題というのもあったりするんですけれども、佐賀の駅から新幹線の新鳥栖って駅まで 14,5 分なんですよ。 14,5 分で乗り換えて新幹線につながってるんですけれども、乗り換えたら大変だろっていう方もおられます。でもじゃあ東京で考えてみると、渋谷にいる住んでる人、まあ、新宿に住んでる人、新幹線に新宿から乗りたいと思いますか？品川が東京駅まで行ってから乗り換えますよね。だからその辺の感覚がやっぱり違ってて、ある部分車社会、そしてあんまり歩かない、ここが一つの大きな佐賀の問題点で、東京の人よりもだいぶ歩かない。で皆さん方なんて自然な形で構内歩いたりとか地下鉄の乗り換えとかで、もうかなり歩いてるんです。でも佐賀にいるとほとんど車で動いてドアトゥードアなので、なかなか歩いてくれない。これがいずれこのだんだん年取った時の足腰に効いてきます。なので今我々佐賀トコってアプリだったり入れて、アプリに入れて少しでも歩数が上がるとなんか特典がついたりとか、そんなことをやってまで、歩くようにしてる。まあ、そういうところが、ある部分地方都市の方が歩いてそうで実は東京の方が見てるというところがあります。ということで、佐賀の逆に言えば今度は佐賀の空は広いということで、広く澄み渡る青空のもと、いろんな今グランピングとかいろんなことが佐賀ではできます。フォレストアドベンチャーっていう300メートルぐらいでこう上を200メートルぐらいこうジップラインつってこう やったりとかですね、サイクリングだとか、鳩岬のキャンプ場はもう本当に何も持たずにキャンプができるっていうふうなところでありまして、オープンエア佐賀という施策で、こう空がバーッと佐賀は広く見えますから、まあ、そういったところを売りにしていこうと思っています。でこれがですね、先月ぐらいだったでしょうか、スノーピークっていう会社がありまして、新潟県の会社なんですけれども、まあ、グランピングとかキャンプが得意なところで、まあ、これからそういったところについてもこれから連携して一緒になってやっていこうということで、もう知事、僕は知事になる前から知ってるスノーピークの会長さん、山井君だけど、一緒にこれからやっていこうということで、こう後ろ見ていただくとすごい広い、まあ、まさにオーガスタみたいなこう芝生が広がっていて、もう子供遊ばせるだけでちょっと最高です。ということで、あとはですね、じゃあ佐賀を磨くためにどうしようかなって考えているのは、デザイナーとクリエイターをやたらこう使ってます。やはり行政施策って いまいちこうダサくなってきてしまうので、デザイナークリエイターに本当にコミットしてもらって、やっていく。ですのでキャンプ場とか公園とかいろんなものを一緒になって考えて、ああでもないこうでもないということをやっています。で佐賀出身のデザイナークリエイターも結構多いんです。この前の何でしょう、オリンピック あのトーチ、吉岡徳人っていう花びらのあれのデザイナーも佐賀出身の吉岡君なんですけど、まあ、ああいう風な感じで、これまでも多くのクリエイターデザイナーいますので、そういう人たちと一緒になって、佐賀らしさを磨くという視点、ただ単にあるんじゃなくてそれをどう磨いて見せていくのかっていう視点を大事にしています。はい、それからこれ、いちごさんと二十丸って佐賀県の新しいブランドなんですけど、どっちかでもいいから食べたことある方手を挙げていただけますか。ま、1 ね、これでもね、絶品です。特にこの二十丸ってのは去年出しなんですけれども、こんなみかんっていうかこんなオレンジがあったのかって、
ず思います。覚えていってください、20丸。もう20年以上かかりました、開発するのに。もうね、食べるとね、こう体中が、あれ、急にこう活性化したみたいな、なんかこう、不思議な食感です。何なんだろうね、みかんでありながらこうゼリーみたいな、こうジュワーってこう、くる。私も驚きました。ところが、一瞬で売り切れてしまってですね、佐賀でも1個2000円で売ってましたけども、もうね、とんでもない差。ただ、逆に九州の中ではブレイクしたけれども、東京に出した分については、なんだろう、そんなにこう口コミが広がらないので、東京の場合は人が多すぎて。なので、意外と500円とかで売られてたみたいで、なんかみんな、今、荻窪に買いに行ったらあるわよっていう感じで、逆に今度は佐賀に送り返してる人もいたりしてですね。ですので、来年のこれ何月頃かな、3月ぐらいかな、ね、出てきたら、ぜひ20枚食べてやってください。この左側のいちごさんもですね、これもやっぱり20年ぐらいかけて開発したもので、佐賀ほのかっていういちごブランドがあるんですけれども、これも昔日本一だったんですけれども、福岡のあまおうっていうやつと、栃木のとちおとめのやつに抜かれてしまいまして、非常に悲しい思いをしていて、新しいブランドいちごさん、そのまんまのいちごさんっていう名前で、これも見かけたらですね、もう本当に中が真っ赤っかになって、大変美味しくできておりますので、これもご賞味いただきたいと思います。眺めてとりかじって甘いいちごさん、これはもういいや、20丸ですね。今度なんかどっか早稲田でも置いていただけませんかね。すごくでもちょっと高いかも、学生にはね、なんかいい方法ないかなですね。もう覚えていただきましたね。これ問題は佐賀と入ってないところです。すごく悩みました、私も最後の決定者として。なんか佐賀ほのかとか、だいたい普通ね、とちおとめとかなんか地名入れるんですけども、あまりにもど真ん中で美味しいので、そのまんまいちごさん、そのまんま二重丸っていう名前にしていますから、なんとなく佐賀が入ってないので、今日この2つを覚えていただければ、私も今日来た甲斐があるというものでございます。はい、あとさっきのいちごさんはですね、真っ赤っかなので中断面がスイーツ映えします。ですので、なんだ、見栄えがいいんで、なぜか関西方面の関西女子にやたら売れていますね。これも不思議なもんで、こう見栄えとか、ああいういちご系っていうのはもう本当に大阪女子がすごく好き で、だからそれぞれやっぱ特徴があるのかなと思って、僕らもいろいろ考えながら出荷しなければいけないなと思っています。はい、ということで、移住も最近来ていただいております。はい、それからスポーツ系なんですけれども、僕らはSSP 構想っていう、佐賀スポーツピラミッド構想っていうのをやっていて、トップ三角形の頂点でアスリート、今回も東京オリパラ14人出ますけど、トップはどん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 育てていこうっていうのもそうなんですけど、やっぱり裾野を広げていかないと、スポーツ選手も一生ずっとこうセカンドキャリアというか飯食っていかなければいけませんから、これ全体としてスポーツを応援する、ただスポーツするだけじゃなくて見たり支えたりとか、そういうことをするということで、SSP 構想というふうになっています。去年コロナで、高校の大会ができてやらなかった時も、佐賀県は一番最初に、大体の大会をやると、甲子園の大会もやると、 SSP カップでやるっていうのを宣言いたしました。まあ、そういったことで、ぜひスポーツ選手で、右下になりますけど、これフェンシング協会の太田会長との連携で、フェンシングは東京と佐賀2つの拠点で今オリジャパンが育成されています。この前会長が変わって、なんだっけ、ライオンみたいな人ね、武井壮さんが会長に今度なりまして、武井さんとあれでリモートで話をして、今度佐賀に来ていただけるそうです。まあそんなような感じでやっております。はい、で、国体っていうのが、国民体育大会っていうのがずっと続いてるんですが、2023年が鹿児島の国体で、2024からは国スポというスポーツ大会に新しく変わったりするので、全く違ったなんだろう、エンターテインメントというか、スポーツビジネスの方向になるような、まあ、そんなようなゾーンをここに作っていきたいなというふうに思っております。ぜひ佐賀の方に来たら、この前太田さんが言ってました、ここで試合したいって言っておりましたから、
ぜひその実現も、まあ、どんな試合になるのか、早慶戦になるのか分かりませんが、実現させたいと思っています、はい、あ、それからですね、これ実はこんないろんな佐賀県庁が仕事をするのに一つ特徴があって、中途採用率日本一なんです。普通の県庁って大体中途採用で 3% ぐらいしかないんですが、佐賀県は 12% ぐらいいまして、ね、あの長間君もちょっと、あ、今日うちの職員来てるんですけど、あの事務やってるこの長間君も中途採用です。まあ結構うろうろしてます、中途採用なので、いや、どういうことかというと、なんか普通に公務員で県庁を受けるやつばっかりが全部いたら、なんとなくどうかなって思って、だからいろんな人生があっていいのかなって思うので、みんなもどっか就職して、なんかいまいちだったなと思ったら佐賀県庁に入って結構なので、ね、今日来た皆さん方の顔はよく覚えておきますので、あとで写真撮っとこうかな、ね、だからもし困った時は佐賀県に来ていただければ、あの時あの山口知事のあれ話聞き取ったよみたいに言ってもらえればですね、いいと思いますけれども、まあ、本当にあのやっぱりイノベーションって大事なので、いろんな人材がこうやって集うってことが大事だと思っています、はい、それで佐賀には空港があって、そこは日本航空と飛んでない、今全日空しか飛んでないんで、全日空ととても仲良くやってるんですけれども、それで全日空さん今大変なので、羽田に出した左の下、ANA の皆様に佐賀県の今の思いですって、もう応援してるよっていうことをやったりとか、今佐賀県には14人の全日空の職員、あの CA さん含めてですね、14人の仲間が県庁で働いていて、こういう人たちまた一つのイノベーションになっていて、いろんな気づきを与えてくれます。全日空さんも面白いなと思って、この前採用したのがなんかなんだっけ、グッジョブカードってね、ゼニックさんに持ってて、なんかいい仕事した中身、グッジョブってカードを出すんですね。あなたって助かりましたみたいな、おいいじゃないかと、お互いでそうやってね、エールを送るってっていうことで、佐賀県庁もそれ採用みたいな、まあいい動きも出たりして、まあ、そんな感じで今ゼニックさんと仲良く仕事をしています。はい、それからあの佐賀県はあの一つの特徴として、ゲームとアニメがやたらあのコラボしていただける。ロマンシングサガってゲーム知ってますか？これもね、去年のコロナでサガをフィールドにゲーム作ってくれたりしたんですけど、そのサガのフィールドでゲームした人1億6500万回とか、もう考えられないような人たちがサガをフィールドで、それからゾンビランドサガっていうあのアニメがあるんですけれども、まあ、これもテレビ東京を中心にこう全国でいろんなファンがあって、それから NHK さんのものヴィンランドサガっていうこうアニメを作ってくれて、もうみんなサガってつけるのに今ブームになっててですね、そんな形で佐賀県とのコラボレーションが行われていますし、今までやったのはストリートファイター2とか、それから銀魂、それからポケモン、それからロバート秋山、あとは、ユーリオンアイスとか、いろんな、あとおそ松さんスプラトゥーンっていうゲームだったり、まあ、いろんなところがこうお互いコラボしていって、やっぱり最近のこう若者っていうのはなんかすごくそういう、ゲームといったところにこう反応が良くてですね、まあ、そういったことで非常にあの佐賀県は盛り上がっていまして、この右上側ですね、さっきの佐賀県フィールドですね。で、このマンホール、日本中のマンホールのうちの半分は佐賀県で作っています。佐賀県の中の会社がですね。で最近あのマンホールにあのよくデザインされているのが多いんですけれども、佐賀県はそういった意味でゲーム会社だとかそういったアニメ会社がいろんなものをキャラクターを佐賀県内にマンホールで作っていただいております、まあ、こういったところも佐賀県の魅力になりつつあります、はい。まあ、DX も推進したいということで、さまざまなところで、DX モデルを入れています。はい、これ私は思うんですけど、この DX のって言ってるんですけれども、 DX では簡単に言うとこうネットで暮らしとかものを良くしていくことなんだけれども、それをするためにはどんなことをやろうかっていう想像するような脳みそが必要だと思うんですね。ちなみに僕が大学の時は携帯電話もなかったし、だからそれこそ
彼女と待ち合わせするとかいうのもなんか渋谷の黒板に書いてる。だから出会えないとどうしようもないっていうか、もう何時間も待たざるを得ないみたいな、そんな時代、なんかそういうの連絡し合えるものがあったらいいなーなんて思うわけですよね。そういう脳みそ、だから今で言うとなんとなく車が飛んでってこう走っていくとか、なんかまあ自動運転とかありますけど、なんかこんなものがあったらいいなっていう脳みそがあって、そこに、IT 技術が結びついてっていう意味では、実は単なる技術者だけじゃなくて、そういうこういう風な世界を作るためにこういうようなものがあったらいいなっていう発想力が大事だと思うんです。だからそこがこれからの若者に求められるところで、そのためには今コロナだけどいろんな人に会っていろんなやつと仲間になって、この脳みその中をごちゃごちゃにしていくっていうか、そういう部分が求められてるんだろうなと思うし、きっと早稲田ってそういう力が大事なんだろうと、なんとなくこう思っちゃうんじゃないわけだから、こういろんなこう経験をして、そう脳みそをこう拡散させるっていうかね、こう啓発させるっていうか、そういう DX のを持ってもらいたいなというふうに思ったりしています。なので、佐川は今何やってるかというと、当時は鉄道を大隈重信が作ったので、今宇宙とつながっていこうということで、JAXA との連携というものを推し進めています。ちょうどあの左が私ですけど、右が山川君という JAXA の理事長さんなんですけど、これも不思議だよね。あの大学の時に一緒にこうフラッと友達で飲んでただけなんです。僕は文系で彼は理系だから。なのにいつの間にか彼が JAXA の理事長とかになって宇宙工学を勉強してたらしくて、そういうちょっとした学食で仲間になったなんていうのは必ず生きてくるからですよ、何十年か経つと。だから今はなんとなくみんな単なる学生かもしれないけど、そのうちね、ふといたその辺にいた人たちがどっかからニョキニョキと出てくるので、その時のネットワークってとっても財産です。だから本当にこの山川君とも ってびっくりして、どっかの新聞で JAXA の理事長に山川博士、あれってあの年齢的に見てもあの山川じゃないかみたいなね、そんな風になっていくので、まあ、そういったことで今一緒になって、地方創生だとか衛星データで、解決するものだとか、子どもたちに志の教育をやったりとかいうことをしていて、今年から JAXA にも職員を派遣するということで、宇宙ということにコミットして、はい、次をこんな感じで、もういろんな佐賀県内のいろんな人たちが宇宙チームと連携をしながら、新しいビジネスはないかっていうことを今こう考えているということで、こういったところにも何も知らない異業種の全然関係ない人たちを話すことによって、さっき言った頭が攪拌されるというか、だからいつも同じメンバーばっかり集まってるんじゃなくて、なんか全然関係ない人と喋ることによってはぁーって思う、そういうところってとっても実は大事で、逆にね、今コロナだからそれがみんなできてない、今の学生には。だから少しでもそれができていくと、とっても大きな自分というものが作れていくんじゃないかなと。それをどうやってやるかだね、問題はね。いろんな人とどうやって出会うか、なかなか昔みたいに旅も自由にできない、辛いよね。でもやっぱり学生でなきゃできないことっていっぱいあるわけで、それをぜひ考えていただきたいと思います。もちろん佐賀県は皆さん方来ていただくの大歓迎です。ということで、早稲田の政治さらへぜひお越しいただきたいと思います。で、付録で先ほど総長さんに、大隈重信100年アカデミアの名誉顧問になっていただきました。名刺をこれして、総長にお渡ししておりますので、皆さん方の総長を見つけたら名刺くださいと言っていただけると、この裏にはいろんな佐賀に行った時の特典がいっぱいついておりますので、ぜひこれを持ってですね、佐賀県に来ていただいて、総長って簡単に会えるんですか？でもなんかよくこの辺歩いてるって言うから、ぜひ見つけたら佐賀行きたいんですとかそう言っていただけると、この名刺をゲットして、ぜひお越しいただきたいと思います。はい、ということで、最後にこの大隈の言葉を送りたいと思います。いや、すごい大隈って分かってらっしゃるなということなんですけど、こんな言葉を残しています。人の思想は失意の時に真にして、要は思想だから志、自分はこんな風になりたいなとか、強い気持ち、いや志の気持ちというのは失意の時に、苦しい時にこそ本当の姿になる、誠になる、
だから辛い時、そういった時にこそそういう気持ちになるのが大事で、で人の情報、優しい気持ちだったり人とのつながり、そういったものは失意の時に密なるものである。まさに今コロナ禍、こういう失意の時にこそ密なるものである。辛い、人と人がつながりにくいこういう時代だからこそ、こうつながらなければいけないという言葉です。ぜひこれも参考にしていただきたいと思いますし、今日学生の皆さんから聞いてらっしゃると思うんですけども、まあ今日そういえば学生新聞っていうやつの取材も受けたんですけども、何が一番送りたいですかっていうふうに言われて、そうですね、私自分がこう学生の時も思って、心がけてたことは、なんかいろんなことやるかやらんか迷った時、やるかやらんか迷った時に、やる方を選んできた気がします。で、なんでかというと、何かこう誘われて何かやろうとした時に、こうやらない方を選んだ時に、なんかすごくこう後悔する時ってつらいですよね、どんなことに関しても。例えばそうですね、誰かを好きになった時でも、告白できないで終わってしまうとなんかつらかったりとか、だけど告ってそれで断られたらまた次頑張れるとか、なんかいろんなこと同じだと思うんだけども、何かじゃあ海外に自分で行こうか迷ったとか、なんかそういうツアーに誘われたけどとか、そういう時にピッてやる方を選ぶと、きっとそこが仮にうまくいかなくても必ずそれは次の力になってるような、そんな気がするんですよ。なのでそういうことの積み重ねが人生だし、いや私もこう自分がこう最後この知事になる時も、出馬を決めたのは選挙が始まる13日前なんです。だから突然自分でこの段からボンと飛び降りたわけだけれども、きっとそれって普段からのいろんな人のつながりがあったからとか、自分が普段からいろんなことを考えてからだとか、だからいざっていう時の判断ができたのかな、だから今があって、今本当に皆さん県民に囲まれて幸せだなと思ってるんだけど、まあ、そういうふうになるわけで、まあ、その間いろんなことが人生だから、こんな、なんだろう、いいことも悪いこともすごくいっぱいあった中で、でもやっぱり人は前に進まなければいけないので、その原点というのはやっぱ学生時代にあって、あれこれ悩んだあの時代かなというふうに思うので、ぜひ皆さん方いい人生であることを、期待したい、そしてお祈りしたいなというふうに思います。道に迷った時にはぜひ佐賀にも来ていただいて、私佐賀県庁って結構ハードル低いので、皆さん方来ていただいたらちゃんと相談にも乗りたいと思いますので、よろしくお願いしたいと思います。結びになりますけども、早稲田大学がますます佐賀県と盛り上がっていくことと、今日ご聴講いただいた皆さん方がこれからも元気で素晴らしい人生を歩まれることを、記念したいと思います。ご清聴ありがとうございました。